おはようございます。12月21日木曜日の朝です。2023年もあと10日ですね。会う人会う人と別れ際に良いお年をとかという言葉を発してしまうと、なんかちょっと焦る気持ちもありますが、今日もゆっくりとハーモニー体操で体を動かして気持ちを落ち着けていきましょう。では仰向けになってください。呼吸を楽にして体を床に預けてください。今日の体はいかがですか？床についているところ、浮いているところ、呼吸で体はどう動いていますか？頭をふわっと浮かせて、つま先とつま先の間から見える足先の壁を見てください。そしてゆっくり戻ります。この時に首や肩にぐっと力が入ったなと思ったら、やっぱり首に力入っちゃうんだなというふうに思ってください。では両膝を立ててください。両手は組んで頭の下に置いてください。ゆっくり優しく肘と肘を近づけたり離したり、この動き今週ずっとやっていますけれども、最初の頃よりも肩甲骨の動きが感じやすくなっているでしょうか？どうでしょう？そして背中と床との接地面、床に強くついたり床から軽くなったり、尾底骨や骨盤のあたりに動きを感じますか？では動きをやめて、昨日はこの立てた肘に対して逆側の膝が近づいたり戻ったりしましたね。楽に楽に、肘は動かさず膝が肘に近づいてくる。今日は肘から膝に会いに行きます。そしてゆっくり戻ります。この時に結構頭も重いですし、肘から膝は遠いので、その瞬間にすごく力が入ってしまう、入ってしまいがちなんですけれども、ハーモニー体操ですから、決して肘を膝にタッチしようとせず、でも方向はとっても大事です。この肘をぐーっと力を入れて持ち上げようとすると、肘の方向は例えば股関節の方だったりお腹の方だったりしませんか？そうではなくて、この右膝のこの方向に肘を向けていってください。そして戻ります。最初の肘を立てた状態だと肘は天井を向いていますね。で、腹筋のようにグッと首を持ち上げると肘はももか股関節の方を向いてしまいませんか？この肘が
右膝の方に向いていくためには体をどう動かせばいいでしょうか。皆さんそれぞれのやり方があると思いますけれども、できるだけ楽に、このお腹グッと盛り上がったりしないように、お腹はいつも楽にぺっちゃんこに優しく優しく柔らかくしておいて、左肘が右膝の方向に向かってゆっくり戻ります。呼吸は止まっていませんか。まず左肩は持ち上げていく必要がありますね。顔は右を向いていったらどうでしょう。そうすると肘が少し右の方を向いていきますね。ちょっと目を見て、肘が点点点点点点右膝に向かっているのかを確認して、そしてゆっくり戻ります。体はどう床に戻ってくるでしょう。もちろん大きく動く必要はありません。あ、首に力入っちゃったなと思ったら、もうその手前で戻ってください。そうするとちょっとこう首を傾けるくらいで戻るかもしれないですね。それでも全然構いません。優しく優しく柔らかく動ける範囲で、そして戻ってくるときに、あ、割と動いていたなというふうに、体のいろんなところが床に戻ろうとするのを感じると、全然動けてないなと思ったけれども、ゆっくり戻ると、あ、体のいろんなところが動いていたということに気づくかもしれません。それで十分です。柔らかく楽に楽に、この時に左足は何をしていますか。少し左足の足の裏で床を踏んであげることによって、この動きがやりやすくなるかもしれません。左足で床を踏んであげると骨盤が少し右に傾きますね。そうすると体全体が右を向いていくのを助けるかもしれません。ではゆっくり動きをやめて仰向けになってください。床と体の接地面、右側と左側を比べてください。肩のつき方、お腹のつき方、お腹のつき方って変ですね、お尻のつき方、背中のつき方、比べてください。ではもう一度同じ体勢をとってください。両膝を立てて、両手を組んで頭の下に置いてください。優しく優しく右肘が左膝に近づいたり戻ったり、背骨のどのあたりまでが床から浮いていきますか。そしてゆっくり
その背骨がどう戻っていくのかを観察しながら動きを戻してください。そして戻ったら呼吸をゆっくり2回くらいして体の力を抜いてください。あ、力が抜けたなと思ったらこの力が抜けたまま抜けたまま右肘が左膝の方向に行ったり戻ったり、この時に右の足の裏で少し床を踏んであげてください。そして最初の位置まで戻ってください。ゆっくり休んで、慌てたり焦る気持ちがあったら一回両手両足を伸ばしてしっかり休んでください。で、焦る気持ちがなくなったらまた両膝を立てて同じ体勢をとって、右肘が左膝の方向に行ったり戻った、背中のどこが浮いていってどこが床についていきますか。そして戻るときどうやって背中は床に戻っていくでしょうか。そしてすべてが戻り終わるまで観察し続けてください。そして休みます。ふわーと言ってふわーと戻ります。体が軽やかに柔らかく動ける範囲で頑張らなきゃ、この肘が膝の方に行かなきゃと思うと力が入ってしまいますので、ふわっとふわっとやってみてください。動きの大きさは全然問題にしないでください。この方向だけふわっといってふわっと戻ってください。はい、ではゆっくり両手両足を伸ばして体と床との接地面に気持ちを向けてください。今日最初に仰向けになった時と比べて体全体が優しく床についたでしょうか。ふわっと頭を持ち上げてつま先の間から壁を見て戻ってください。力感なくできていますか。では起き上がってください。はい、今日も背中が優しく動いたので柔らかくなったと思います。寒さに負けずに今日も一日行きましょう。いってらっしゃい。